皆さんこんばんは。また男の子のヒカノンです。今日は試しにスマートフォンで動画配信してますけども、いかがでしょうか？画質綺麗じゃない？でも最近のスマホって。スマホで撮るとちょっと気持ちがラフになりますよね。よくわかんないけど。なんか初心を思い出したみたいな。なんかそんな感じですね。で今日はですね、タイトルにあります通りかなってるかわかんないけども。私の彼氏。この前ご紹介しましたね。その際は応援のコメントとかおめでとうとかありがとうございます。ちょっとね心配してたんですよ、私。ぶっちゃけ他の YouTuber さんとかも彼氏できましたとか彼女できましたみたいに出すともうファンやめますみたいなコメントがちょこちょこ見受けられてるのを見てたんで、まあ私は別にそういう方々ほど人気ないから、まあ大丈夫なのかもしれないけども、でも、みたいな、いう、微妙な曖昧なラインでね、あったんで、慎重になったっていうか、事務所さんにも、今回、彼氏を発表するの、本当に大丈夫ですかねみたいな、いうふうに、相談してて、わかりました。今すぐ、この内容を確認しますねっていうね、彼氏の発表動画なのに関わらず、なんか、業務っぽい感じに、実はね、裏になってて、とこの発言はみたいなカットしたりとか、別にやばい発言してないですよ。カットした発言知りたい言いましょうか。私は世間様でいうアイドルのような存在では全くございませんので、パンピーなんでちゃんと発表しようかなと思いますみたいな発言をしてたんですけども、これ大丈夫かな、いいかまあいいや。中にはカノンさんを、ね、長年チャンネル解説当初から応援してくださってる方もいるから、もしかしたらその方にとってはアイドルかもしれないんですよって、その方々の気持ちを考えると私はアイドルじゃないんでっていう発言は、まあ、その方々の応援してた気持ちをみたいないう感じになるかもしれないよみたいな、結局今言っちゃったんだけどね、やばい怖い、まあ、大丈夫だ、多分大丈夫、これでこそ私ですからね。私のこのチャンネルの何でもさらけ出すっていうね。もう私生き恥ですよ。だって性別トークしまくって街歩いたら女性 YouTuber だって言われるぐらいになりましたからね。なりやがったもんだ。ね、今回話したいのが、はあ、そうそう、もう3分だ。やばい。彼氏ができて私は思うんですよ。思うっていうのは、なぜ元男の子と付き合ったのって彼氏に問いたい。あ、まあ、実際解いてるんですけどね。もうそれも知ってるんですけども、ちょっと前置きっていうか、私思うんですよ。客観視私、できなくない人間ではないんですよ。わかんない。ちょっと日本語おかしい。客観視一応できる人間なんですよ、私は。冷静に考えてみると、私がもし渡るくんの立場で、まあ、普通の男子の立場でしたら、元男の子と付き合う？いや、かのんちゃん、そんなこと、言うの、なんか、ダメだよ、みたいに、今思ったでしょ？思ったでしょ？世間はね、そんな甘くないんだよ。だってさ、将来のこと考えてみ？付き合うってことはさ、結婚への、なんだろう、予行練習っていうか、まあ、そういう部分も意味合いもあると思うんだ。結婚イコール将来、死ぬまで一緒に、ね、相思相愛しましょう、みたいな。なんかそういう感じでしょ？子供のこと。考えなきゃいけない。私、子供産めません。まあ、世間っていうのもね、今の時代ナンセンスですからね、世間的にするなんて私はもうどうでもいいと思ってるんですけども、普通の女性と違うとこいっぱいありますよ。人工女性器でしょ？結婚生活の時、営みってめっちゃ大事ですから、まあ、そういう部分もある。あとは、ホルモン、女性ホルモンやってるから、健康面とかで、例えば高齢になったら、なんかの副作用かわかんない、合併症かわかんないですけども、ぶっ倒れるかもしれないし、それはもうよく聞く話だから、そこでも何ありでしょ？ここまでのリスクを犯しといて、私付き合うメリットはって思うと思うの。皆さんどう思います？コメントにも書いてあったの。彼氏さんがカノンちゃんと付き合う理由って何みたいな。僕だったら普通の女性と付き合うけどな。元男の子は選択肢ない。その通り！その通り！ほんとそう。本当思いますよ。ただここで答え言っちゃうと、さっき言った、その前振りですからね、今回。彼氏が出演してもらった時に、動画のネタがなくなっちゃうから、言いません。でも、私はそう思うんだ。で、正直私、前の彼氏と今の新しい、渡るとの間には、4年間のね、
お一人様期間があったわけですよ。20代だったらさ、全員が全員か分かんないですけども、まあ遊び盛りですよ。もうみんなに言われる。周りのみんなも遊びまくってるし、私遊ぶんじゃない。え、カノってさ、彼氏とか本当欲しいんじゃないの？欲しい、いらないのみたいな。って言われるんですけども、ぶっちゃけますよ。私男性あんまり好きじゃないんですよね。いや、語弊がある。それは何かというと、私が元男だから、私のことを相手が、男性ね、女として認識して接してくれるかわからないっていうその不安で、男性と関わるのをあんまりしたくないっていうか、自分から避けてたっていうことです。もう恋愛対象から男性を外れますとかそういうわけじゃなくて、自分がこの自信ないっていうか、元男の子だからっていう部分で男性を避けた。なので私は、男性の友達絶対いないんですよ。お恥ずかしい。もう遊ぶときはだいたい女性の友達しかいない。またぶっちゃけちゃうと、私元男の子の友達も全然いないんですよね。日本のね、韓国の元男の子 YouTuber めっちゃ仲良くしてくださって感謝してるんですけども。話は戻りますけども、わたるくんは彼氏バカではないですけども、できた男ですよ。地雷と付き合ってくれてるわけですからね。どっちが付き合って、って言ったかってとか、そういうのはまた後日出します。これもネタがなくなっちゃう。全ては動画のために。ただ不安もめっちゃあります。でこの先例えば付き合ってで結婚みたいな流れだったらさ、本当に子供はマジで私って産めないし作ることできないんで、でも子供欲しいし、ちょっとどうしようかみたいな、養子縁組とかなんかそういう問題も直面してくるわけですよ。でもね、子供を育てるんで簡単なことじゃないですからね。ペットと一緒にしちゃダメですからね。絶対違う人、まあ、ペットも大事だけども、またペットの感覚で人を育てるなんていうのはもう絶対ありえないことですから、そこもね、慎重になんなきゃいけないから、もう困ってるわけですよ。生きるって大変だな。で、皆さんは、どういう動画みたいですか？渡ると一緒に。渡ると動画撮りたいんですよ、個人的には。毎日じゃないけども。一週間に一回ぐらい撮りたいんですけども。私は、二人で旅行行く動画とか撮ったりとか、ディズニーランドとか、1万円企画とか、大食いとか。あれ、待ってよ。ちょっと待って。待って。これさ、今流行りの量産型、YouTuber じゃねえかよ。いった。あれね、今さ、もうみんなね、1万円とかさ、私もやりたいんだけどさ、やれないんだよ、一人だから。一人だったらもうとんでもないことになりますから、やばいでしょ。なのでやっとできますよ。こんだけ散々彼氏のことを褒めたりとかしてるけども、別れたらめっちゃ面白いですね。YouTube って別れた後、カップルチャンネルとかどうなっちゃうのって思うんですけども、まさか自分の立場が来るとは思ってなかったから、別れないように頑張ります。で、喧嘩した時とかもね、生配信とかしてみんなに中立のね目線で見てもらうってのめっちゃ面白いんじゃないかとかね、もういろいろな意見が、ね、飛び交うと思うんですけども、カップルの動画は、まあ、私のそのなんだろうな、動画日記みたいな感覚でもあるんで、なんかその一部を皆さんに見てもらって、少しでも一日の中の暇つぶしになれたらなっていう、まあ、そういうスタンスでもあるんで、よかったら誰が出た時も動画見てください。あいつも本当に真面目でいいやつなんですよ。あやつの良さを引き出す動画もね、出して生きるように私も頑張ります。敬礼っていう感じで今回の動画を終わります。少しでも今後の活動を応援してくださる方は、グッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。 Twitter、Instagram、そして TikTok もやってますので、そちらもフォローお願いします。また次の動画でお会いしましょう。これ意外といいんじゃないですか、このスマホで撮影も。どうですか皆さん、感想を教えてください。スマートフォンでの撮影もどういう感じがあって、ただこれね、少しこのなんだろうな、スモークっぽいっていうか、煙っ
なんだろうな、この一眼レフとはまた違う画質っていうか、でビガナフィルター効いてんのかな、これちょっと。なんかそれ気になりますね。この動きが気になる。それさえ完全になくなれば、ちゃんとした自然な動画として使えると思うんですけどね。